販売を進めます。自動売買、禁止ですので、ライブではね、売買チェックを外してますね。通貨交換自動選択は、この、推進はしないということですけども、許可をもらっております。各自、設定法は違うんで、許可をね、取った人の内容によって違いますのでご了承ください。これ録画オンですね。シグナル通知、音声通知が来たら録画を取ります。自動的に取るということですね。でライブ投資なんで不正がないかどうか全部録画を取っておくということですね。クレームを言われたりしても対応できるようにということでね、全部録画を取っておきます。ライブ投資はね、公開はしないかもし、しないかもしれませんね。
っちゃったですね。また負けかな。
工作も湧きましたね。見てなかったですけど、これは先も湧きました。下にいる。シグナルが来ました。これはライブ投資ですので自動売買チェックを外しています。通学部自動選択は許可をもらっています。推進はしませんということですけど、で、あと画像記録ですね。自動スイッチオンしています。で、15分は使用にしてますね。分析をですね、数カ国自動設定の、ね、連絡が取れたんで、このメーカーとね、詳しい連絡が取れたんで、数学の選択は自動でやってます。ライブ投資です。各自、ゲーミングマウスなど の天気プログラムなどですねは違いますので、許可取ったも ものとか、自動売買ちゃんとしないでやってるかという、安全な人しかこの利用法はできないかと思いますので、ね、必ず真面目な人だけで許可取ってください。自分の方とね、オートゲーミングプラットフォームなどでインストールしてですね、自分用のプログラムしてですね、通過ここを高速にすぐ打てるようにですね、シグナルが出てから、というのですね、ちゃんと許可取ってください。あんまり質問も受けませんからね、忙しいから。
NZD0PY。 上に貼る。はい、上にね、マウス自分で打ちました。
半間岩先生の投資はあのシグナルがね、バックからこのインジケーターからの分析によりね、シグナルが出ます。そうしますと、このね、ツールから、音声指示で知らせます。そしてこのチェック入れてますので通過国自動で設定してきます。ここですね、通過国ありますでしょ、ここね、これを設定してくれて、それで上か下かの位置までマウスがこれね自動で動きます。それでそれから先生が本当にこの上か下か来たけどもいいのかって指示通りね、自分で作ったシグナル通りいいのかというのと、自動売買禁止ですので止まってますので、ここで確認して上か下かの確認を取って、正しいかどうか確認を取って、こうクイック、自分でクイックするんですね、マウスね。そういう繰り返しですね。人間の判断入れるとミスが出るんで一切入れないですね。それで自動売買禁止ですので、このようにチェック外してますね。これライブ投資なんでね、天文的にはこうチェック入れてやってますけど、このようにね、正確に取引を、敏感に取引できるようにしないと大変難しいです。で、このツールとか転送とかにシグナルは転売してません、ね、別の新しいバージョンですね、自分用のですね。売値だと1兆円分以上するでしょうからね。買う人いないと思います。で、勝率悪いですからね、 55% 以上のシグナルで分析してますので、勝ったり負けたりも厳しいですね。その中でちょっと稼げるかというような感じですね、今現状。まあ、少しずつでも稼げるからということでね、まあ、今のところのこの戦略方法を使ってます。他にいいのないんでね、私のがね、まだこれ以上はないんですわ。今日なんかはマイナスですね、もう今マイナス3000円ですね。で、ライブ投資不正がないかどうかちゃんと録画撮っております。公開してない時もありますけども、全部ね、録画を撮るようにしております。EWSB下に売る、はい、打ちました。下に売るという指示まで出てきますね。で、自動売買禁止ですので、このマウスでね、こう判断しますから、たら取引するということですね。で、ここちゃんと自動売買外してますね。
昨日抜けちゃったね。勝ったね。オッケーオッケー。勝ちました。まずクロークですね。で、マーチンゲール法とかいうのもしないっていうことですね。勝って負けたらまた2倍とかね。どんなマーチンゲール法のような方式ありますけど、これはFX やバイナリーオプションでは禁止となってます。書いてなくてもね、一般的な常識となってます。FX や株投資やバイナリーオプションでギャンブル投資は禁止となってます。私は止められませんけどね。一応
一個投資なんでね、非常に難しいですね。こうですね。小通しでお茶飲みながらやってます。日本茶をね、葉っぱを用意してコーヒーメーカーでね、でちょっと置いといて、1リットルで1万5000のミネラルウォーターで。の氷で溶かしてます。冷やしてます。あんまり先生はね、お水はね、お水とかお風呂はね、1リットル1万5000のミネラルウォーターなんですよ。どんな世界の億万長者もちょっと勝てないような高級なものをね。水が大事なのね。シート1万5000のミネラルウォーターで、シャワー、風呂、ね、飲料水に使ってます。風呂入ると7万5000かかるわけですね。10万ぐらいですかね。10万ぐらいかかっちゃうね。まあ自分で油田と同じように油の油田よりももっと価値あるんですけど、ミネラルウォーターの水源というかね、地下40メーターから掘り上げてます。で、層は真珠の金ピカの層で、自然ので砂、ね、金の砂でね、ろ過されてですね、真珠の層の塊なんですね。ですから、有機物なんですね、からをろ過してる。普通の石じゃないんですよ。砂じゃない。で、砂には、だと鉄分が多いでしょ。ガラスとかね。体に良くないんです。だからそこら辺が非常に素晴らしい。ここ私もね、土地の値が上がったのは、そういうのは不安が取れるようになってきたですね。私がね、ここはね、許可額はなんか安いですけど、売り値は50億円ですね。ただ50億じゃ売らないですね。200億ぐらいでは売ると思いますけど、ね、ただ40坪ない土地ですよってね、山小屋ですから。変なこと言ったらもう本当数十万でね、売ってしまうような、その見た目はね、そんな土地ですよ。はい、勝ちました。ね、分かった分かった。それで、これちょっと見てみますか。これちょっと買ってね。はい、今の成績ですね。全然、勝ってないでしょ。今日はそうなんですね。まだ7000いくらぐらい、あれなんで、今日まだ負けてんですね。今のようにね。そんな状態です。NZBJPY。
勝ちましたね。これで今日の成績はタイですね、タイですね、利益タイですね。クラッチマンネットでね、チュッチャー猫ですね、すみませんね、猫は。
っとよし、かかったぞ。下がっちゃった。MCDJCY。
あんまり忘れずに、ちょっとケーキ作ってます。すみませんね、夜中。東京時間ですね。同じ時間ですね。
あ、勝ちましたね。どうも。移動バイバイはライブ投資のでチェック外しています。それで、また次のサイクロン待ちます。成績ですね。こういう状態ですね。こんな感じですね。7勝8敗ですかね。8勝7敗。8勝7敗だから、ちょっと負けてるんですね。